ねえ、高峰くん、終電なくなっちゃったね。知ってる。歩いて10分かからない。変な期待するかなって思って期待した。そんなことを。気持ち悪くなんて全然ない。むしろ気持ちいいぐらいふわふわしてる。吐かない。明日に残ったりもしないから心配しないでいいわよ。一度行ってみたかっただけ。終電なくなっちゃったねとかベタなセリフかもしれない。ベース間違えちゃったかも。ごめんね。ねえ、今日は帰りたくないかも。あれも、つまんないな。そんな見透かされるとさ。いらないわよ、水なんて。